皆さんこんにちは。マイゴルフの刺身でーす。アボアボ。というわけでですね、今回は、まあ、皆さんにね、すぐお話ししたいことがいくつかありまして、それをね、今回ちょっと短い動画になるんですけど、動画にまとめて、皆さんにね、ちょっと今の感じを伝えたいなと思いまして動画撮ってます。まず初めに一つ、言いたいことがありまして、今これ撮ってるのが12月の17日なんですけど、12月の16日にですね、お世話になってる、企業の社長さんですね、この方が、まあ、ゴルフ界を盛り上げようということで、開催してくださった試合が、12月16日にありました。これが、PFC ドリームツアーという、一応1日の試合ですね、それにね、刺身出場してきまして、今回ですね、35、33の68で、久しぶりにね、ちょっと上位に食い込むことができたんで、まあそれをね、ちょっとお伝えしたいなと思いました。僕自身結構こう意気込んでた試合の一つでもあって、まあ今年最後っていうのもあったんですけど、さっきも言いましたけど、普段お世話になってる方の主催する試合だったんで、すごいね、僕自身も本当に成績残して恩返ししたいなっていう思いが強かったんで、まあそこでね、結構まあ最近パターとかも良くなってきて、ゴルフ全体が良くなってきてるんで、うまく、なんていうんですかね、試合で成績が出せて最後良かったかなっていう、まあ皆さんにもちょっとそのね、まあ喜びというか、そういうのを共感、していただけたらなと思いました。はい。で、まあ、僕4アンダーで1打差の、3位タイからの、まあカウントバックで、順位落ちてちょっと5位になっちゃったんですけど、そのトップがね、5アンダーで、2人出ました。これ1人が鍋谷太一くんっていう、もともとね、ツアーで結構戦ってた、全然分かってないんですけど、この彼と、もう1人ね、ある選手の、プレーオフになりました。これね、まあ聞いてびっくりします。皆さんいつもねマイゴルフ見ていただいてる方なら分かると思いますが、実はなんとあのえのくんがね、そうなんです、あのえのくんです。えのくんが5アンダーでトップタイになりまして、プレーオフ戦いました。いやこれね、すごいね、僕も、まあ、僕ができればね、そのトップになって、優勝争いしたいなっていう気持ちもあったんですけど、まあ残念ながらね、ちょっと一打及ばずやったんで、まあこれは仕方ないとなって、でまあ実際上がって、まあ最初の組が上がってるのを待ってると、まあ、えのくんがね、どうやら5アンダーで来たらしいと、おおと思って、でプレーオフを18番ホールでやるとなった時に、やっぱりどっちかというとやっぱ僕は鍋谷太一君も、まあ、試合とかで回ったこともあるんで、まあ応援してたんですけど、やっぱりね、こうマイゴルフ的にはこうえのくんにね、勝ってほしい気持ちがすごいあったんで、まあ、えのくんをかなり応援してたんですけど、まあ、結局の話言っちゃうと、3ホールでね、プレーオフ、どちらもパーで、決着つかずということで、でまあ日没がね来てしまったんで、でも今回はもう特別で、まあ、均等割りになりますということで、まあ実際ね、勝者がどっちかって決まらなかったんですけど、最終的に、まあえのくんがね、結局優勝という形で、2人いるんですけど優勝という形で、終わったんで、まあその報告もね、ちょっとまあえのくんの代わりですけど、まあ榎本選手おめでとうございますと、まあマイゴルフからもお祝いということで、それも兼ねて、皆さんに報告させていただきました。はい。まあそんな感じで、まあこの PFC ドリームツアーっていうのは、また来年からね、さらに盛んになっていきます。3月から、毎月行う試合なので、こちらね、まだまだあの規模は多分ちっちゃいと思うんですけど、まあその社長さんもこう次のね、こうまあ僕らみたいにレギュラーツアーに上がれてない人とかをこう、まあ何て言うんですかね、経験の場として提供プラス、まあこの経験を乗り越えて頑張ってほしいっていう思いでやってくださってたんで、まあこれがね、また3月から盛んになっていきますので、またねこちらの PMC ドリームツアーも皆さんね、ぜひね、あのこまめにチェックしていただければなと思います。もちろんね、刺身もまあお世話になってる方の大事な試合なんで、もちろんね、日程が許す限りは毎試合出たいなと思っておりますので、優勝してね、またここでね、いい報告ができるように頑張りたいと思います。はい。で2つ目なんですけど、今17日、つい先ほどね、このいいニュースがちょっと皆さんにまたお届けできるかなと思いました。これは何かというと、マイゴルフのチャンネル登録者数が、まあ、皆様のおかげさまで、なんとね3000人に到達しました。ありがとうございます。皆さん本当にありがとうございます。まあね、3000人って結構まあ僕らの中ででかくて、1000人いた時はもちろん本当に大きかったんですけど、
なんかね、こう2000人ぐらいの時から伸び悩んだ時期もありまして、でまあ僕自身のそのなんていうんですか、動画編集のモチベーションとかだったり、まあいろいろ結構ちょっと下がり気味で、こうなんていうかな、やっぱしんどいなって感じだったんですけど、やっぱね、そんなんじゃダメだなっていうのを、まあゴルピアさんとかとコラボさせていただいた時とかにすごいなんか感じたんで、ちょっとね、12月はしっかり更新していこうっていう形で、まあ更新していってたらですね、まあ皆さんと出会えたというか、まあ皆さんの力をお借りして3000人到達できたので、本当にここでね、皆さんに感謝申し上げたいと思います。ありがとうございます。というわけでね、まあ3000人いったことやし、で前からねこれは言ってたんですけど、その生放送をしたいなっていうのがあって、生放送はやっぱりこうなんていうんですかね、僕一人でやってもちょっと面白くないなっていうのもありまして、まあボンちゃんに出てほしいなっていうのがあって、まあボンちゃんとね日付を合わせないといけないんですけど、まあボンちゃんもは割と農業をメインにされてるんで、まあ、結構ね日程が合わなくて、本当やったらねもうちょい前の生放送、アプローチの生放送やったんですけど、そのアプローチの生放送をやってまたすぐぐらいにパターやりたいなっていう話をしてたんですけど、まあできなかったんで、これもせっかくの機会なんで、まあ3000人到達ということで、一応ねまあ、今週か来週ぐらいに生放送できたらなと思ってます。で生放送の日なんですけど、まあ、できるだけ皆さんが見やすいっていうか、まあ、時間帯でやりたいなと思ってるんですけど、またそれはねおいおいちょっと動画のまあ最後の方でねテロップとか入れて、皆さんにお伝えできればなと思ってます。もちろんあの決まり次第すぐ連絡しますんで、そちらの方も、見といてください。はい、ということで2点目は、3000人ありがとうございますということです。皆さんいつもご視聴ありがとうございます。いやーマジでね、今回その試合のご報告もさせていただいたのは、なんか僕の中で一旦区切りがついたというか、先週から今週の頭、その試合までにかけてめちゃめちゃ忙しかったです。ラウンドもめちゃくちゃ詰まってましたし、まあこう僕もこう YouTube 更新したいっていう思いがあってブワーってやってたのもあって、すげえ忙しかったですよね。もう本当に前が見えないぐらい忙しくて、まあそんな中ですね、ちょっと一段落したから、まあこうやってね皆さんとちょっとまあ距離が近くなるような、まあ動画を出したいなっていう気持ちがありまして、まあ今回ね撮らせていただいたんですけど、いやーでね、今週先週はね何してたかというと、まあお客さんとのラウンドだけでなく、ちょっとね、マイゴルフの次の企画、次のシリーズの撮影とかも結構やってまして、で、この、次のシリーズがですね、なんかね、立て続けにちょっと、2件ね、撮影することになって、で、このね、2つのシリーズ撮ったんですけど、ま、かなりいい感じっすね。なんか、こう今まで、まあ、僕らが撮ってて、ってたのはあれなんですけど、まあまあそこそこいい感じやなっていう感じとかもあって、まあそれとか、まあ僕がちょっとね撮影とか、まあいろいろ頭でこうまあいっぱいいっぱいなってちょっと焦りながら打ったりとかもしてたから、ちょっと出来悪いなっていう回もすごいいっぱいあったんですけど、今回に関しては結構ね、カメラとかもちょっと新しくして、ちょっと撮りやすいようにだって、まあカメラのアングルとかも多分良くなってるとは思いますし、で、今回のシリーズは本当にねすごい仕上がってますんで、またね、これ今回撮ったシリーズは多分1月か2月ぐらいからかな、公開が始まりますんで、ぜひね、皆さん、楽しみに待っててください。これ今回ね、結構いい回になってますんで、2つともね。はい、というわけで、えのくん来たんで、今からトレーニング行ってきたいと思います。それでは、皆さん、また次回の動画でお会いしましょう。高評価、チャンネル登録、よろしくお願いします。というわけで、またこれからもね、マイゴルフよろしくお願いします。さよなら。あぼ。はい、というわけで、いきなりチャンピオン、いきなり、カッコ大丈夫、カッコ大丈夫です、昨日優勝した榎本くんです。これおまけなんで、そんな別にかしこまらんでいいっすよ。昨日どうでしたか？いや、まあ最初の3ホールで、うん、バーディー2つ来た。うん、まあ楽にはでかいな。まあまあ出足、そう、両方はい、まあこの辺全部カットしますよ。長すぎる、長すぎる。いや、まあまあ、プレーオフどうでした？プレーオフは、いや、楽しかったっす、あれは結構。さすがっすね、もうそこがプロゴルファー向きやな。なんか、いや、プレーオフの最初のティーショットはちょっと、バクバクやった。緊張したっすけど、打って、2人ともバーン、ナイスショットでボーンって行ってからもう、しっかり。でも、プレーオフ始まる前、えのも死にかけだったの。ちょっとね、あの時はちょっと、もうなんか、いや、
心拍数上がりっぱなしでどうしようかなと思ったんですけど、もうあの頭から湯気で撮ったから始まったら意外と良かった、結構集中もできてたんで、ああ良かったね、良かったんですけどね。いや買ってほしかったな、でもパッドもね結構確かに俺動画何本か撮ったで、あの入りかけのパターン何本か見せてもらったけどね、自分の中ではこうあんまりリアクションを撮ってないつもりで、あそんないつもやったらあっとこうやってやるのをしてないつもりやのに動画見たら普通にしてるやんみたいな、あしてたしてた、あってやっぱいつも通りやと思ってまあ抑えてたつもりなんですけどね、あれでもあんまり、いやでもよかったですね、多分これでえのくんファンもね増えると思うんで、また応援お願いしますただ、えのくん次のシリーズも出るんで、まだ皆さんお見逃しないように。次のシリーズおもろやんな。次のシリーズはトレ高いいかな。多分トレ高マックスっすよね。かなりトレ高はいいかな。まあなんかそこまで解説詳しくできてないですけど。まあ、さんがほとんどしてくれてるんで。さんまだ秘密やからね。あの、ゲストの方がね、面白いっていうのと。そうですね。はい、そういうわけで、はい、今回はおめでとうございました。ありがとうございます。なんかおごってな。いいっすよ、じゃあ、何しよっかな。マクドナルドおごってやん、オッケー100回ぐらいだ100回、スマイル100個です、スマイル100個お金かからへん、そうだね、はい、はい。